美味しい美味しいこれ美味しい溶けすぎおいしいどうも国民的地元の連れヒコロヒーでございます。やってきたのは北加賀屋でございます。どんな町かもあんま…あ出ました、喫茶店、コーヒー専門店、いいですね。外観もうわいいですね、このオールドクラシックスタイル喫茶店、素晴らしい赤茶色、これでまとめようと思ったこのセンス、天才でございます。では早速入ってみたいと思います。こんにちは、こんにちは、こんにちは、ああ、どうぞ。すごい、早速住の家の皆さんが出迎えてくださいました。訪れたのは北加賀屋にあるフランス、店内はカウンター席のみ。明るくお茶目なお母さんに魅了されたお客さんでにぎわいます。あうまいあのうちのコーヒーもうまいけど本当ですか、じゃあコーヒーいただこうかしら。ありがとうございます、はい、おすすめのコーヒー、はい、お母ちゃんでも綺麗ですね。ありがとうございます。美しいです。いや反対にもう女優さんや思ってたからいやまあ月曜9時ミステリーという中で出させていただいているので、ほんまに出させていただいているので、はい、ボケで言うのも恥ずかしいんですけどすいません。いやいや、あの今日お客さんもおるから、はい、ちょっと笑わせてほしい、笑わせてほしいお母ちゃんに言われたらもうそれはもう腕なるがな、腕なるなあ、お母ちゃんあと40分もらっていい40分もらっていいかな。これもまたいいじゃない、食器食器、喫茶店で大事なのはね、そうですね、食器を見て本当に心が安らぐんですよ、この繊細なこれ、これ繊細なこれとね、炭の絵でティーカップ触れるのここだけでしょ、ね、炭の絵の喫茶店で、さすがですね。あ、美味しい美味しい、これ美味しい。これはどういったお豆さんを使ってるんですか。もうブレンドなんです。ブレンドでいろんなの、以前はね、はい、あっこにおるお客になってる人が、あ、はい、姉なんですけど、お姉様、はい、あの人が一番最初したんです。あら、お姉様が、うん、ちょっと似てませんけど。あら、そうですか。腹は全然似てませんけど。あら、そう、嫌な妹さんやな。じゃじゃあ大阪なんですか。出身はね四国なんですけど、うん、大阪もね10年ぐらい住んでたんですよ。あ、はい、でも東大阪の方に住んでたので。 ありがとうございました。大きに気付けて、いってらっしゃい、いってらっしゃい。いいな、こういう喫茶店やりたいな。時間がし合ってるんですよ。え、あるけどもお見せしたいけどやっぱり全部揃えるいうことはできないから。確かに確かに、じゃあ設備も整ってるのか、ここだけお借りできる。そうだから今お昼、うん、またひょっとしてっていうのでしてくれるっていう方がこちらの乾物屋の卸されてる方なんですけど。まさか乾物屋の卸とは思えない。そうでしょ、美しくて、美しい、そう、美しい。すいません、じゃあトーストをいただいてもいいですか。トーストは耳ついてて、はい、はい、あ、耳がついて、厚めは厚めで、厚めですごい厚い。美味しく焼けろって。かわいい、かわいい。こう問い面にお客様の顔が見えてっていうのはね、ないですから。そうですね、だからね、みんな仲いいんですよ、ね、うちは子供のお父さんお母さんが
ぱいお父さん、うん、お母さんがいたんです。あなるほど、あのいろいろ世話焼いてくれるから、うんうんうん、でこの人もそうなんです、うん、この人は、はい、あの姉の娘、はい、あら、この子もね、うん、もういっぱいお父さんお母さんがいるんですよ、うん、大晦日が楽しみで片っ端からお客さんとこ行って お年玉くれるんですよそれを数えて貯金しに行く。おいくつですか？40運歳ですあ、私が今年32なんですけど、てっきり同世代ぐらいかと思って、いやいや喋ったらバレるんで喋らないで同じ血を感じます。同じ血よく来るんですか？常連さんですか？あ、わし、うん、わしわし似てるな似てる似てる、よくは来ないですね。たまに結婚して奈良に住んでるんで。あ、じゃあ今日は大阪にたまたま今日はロケに来る言うから、うん、あらほら行かなあかんと思って近鉄乗って地下鉄乗って絵はどれで来たか来ましたから奈良に来たんですが、もう静かすぎて耳鳴りなんか虫鳴いてるのか分かんないいや、ほんまにあの一番しっとない言ってるわあれが耳鳴りなのかギーンって聞こえるもん、ね、虫いや、やかましいなやかましいな隅からいただきました、はい、どうぞ。トースト厚めでと言ってこの厚さでいただきました。すごい嬉しい。こんなね厚いトーストって家ではなかなか食べれないからね。家ではねちょっとね。いただきます。はい、どうぞお口に合わせて切った方が良かったですかね。こうやって食べるのがうまいんですよ、うん、うまいうまい。ここはね、うん、毎日ねパン配達なんです。道理で美味しいわけ。そう、うん、あれは何ですか？四柱推命。四柱推命、はい、占い勉強中なんです。かわいいな。私は勉強中なんですけどね。かわいい。ちょっと見ましょうか。はい、いいですか？見たいですか？はい、ね携帯この四柱推命アプリなんか思ってた感じじゃないちゃんスマホ。ありがとうございます。1989です。あ、ごめん、目見えへんかった。なんか字を小さくしちゃって、ちょっと。ねえ、ほんとに。お母ちゃん悪くない。何月ですか？10月です。10月。何？15です。15。はい。すごいですね。山の方。山の方っていうのは、もうリーダーでドンとしてて、すごい。うん、あのほんでまた見えみんなに見られてるのがね、うん、あの木なんです。大木。大木。大木はねまた強い。お、うん、もうリーダー、絶対リーダーになる。絶対リーダーになる、うん、性格もね積極性がありテキパキ物事をなせる。あ、お母ちゃんそのサイト私も教えてもらって。あ、いいよいいよ。 それでなんか、うん、自分で見ようかな、はい、そう、うん、訪れた喫茶店の料理や雰囲気にインスピレーションを受けたヒコロヒーが得意のイラストでお店を表現します。すごい可愛いお皿私よ。お母ちゃんも描きますよ。ありがとうございます。はい、できました。素敵すぎ素敵すぎ。何が一番描いた？自分の顔ありえない、ありえない。吉祥寺のギャルと喋ってるみたいなありえない、ありえない。できました。いや嬉しい、はい、バイン。いやなんかそのコーヒーカップも踊ってそうやんこれね、まあ、あの素敵なティーカップととっても美味しかったコーヒー、はい、このお店のもう名物ですね、はいはい、そしてこれお母ちゃん、はい、だとこれね奈良の蛇年の彼女嬉しい、ありがとう。でこれが乾物の卸売業者のお姉さんこんなすごないかわいい。すごいね、嬉しい。かわいいちょっと恥ずかしい